あははは。笑うしかないや。まさかトラップで地上に戻ることになるとは思いませんでしたね。タイミング良すぎだろ。戻るのも毎回こうなら楽なのにね。少し休んだらもう一度探索に向かいましょう。せっかくの新境地、まだまだ冒険していかなくちゃ。というわけで、宿屋で休憩中です。前回は経験値がとても多かったから成長が楽しみだね。サルビア以外のメンバーはレベルが3上がった。シンシアとエラルドは新しい呪文を覚えた。レベル2の呪文も揃ってきたね。今度ミーティングで覚えた呪文を共有しようよ。仲間同士の連携も取りやすくなると思うよ。確かに、魔法は強敵との戦いほど重要になってくるものね。私も早く次の呪文を覚えたいな。それでは1階東のはしごからまっすぐ地下4階まで向かいます。地下2階もとりあえず素通りできそうかな。さっきの場所は確かこっちから向かうはず。ああ、そうそう。そういえば真っ暗だったよね。明かりをつけましょう。そういえば、神聖魔法の天候は他の種類よりも明るさが長持ちするよ。僕が魔法を使うから、アリアは攻撃に専念するといいよ。ありがとう。敵や罠に集中できるのは嬉しいわ。さっきの続きの部屋は、ここかな？魔物が現れた。一体ならば集中して叩きましょう。そりゃあ、やった、攻撃が当たった。レベルが上がった効果かな？罠が難しい。とはいえ、この階層は僕たちのレベルでは早すぎるのかもね。わかってはいるけど悔しいな。でもだからこそ修行はあるのみ。とりあえず薬草を使っとこう。魔物が現れた。人玉だ。この数なら押し切れる。アリアは隠れ、他のメンバーはそれぞれの武器で攻撃と防御を行い、問題なくこれを撃破した。罠の解除も OK。魔物が現れた。魔物は突然襲いかかってきた。昆虫がバラムに噛みついた。うわ、虫！また毒か。サソリでっかい。大きいほど毒は弱いって聞くけど、ダンジョンでその常識が通用するとは思えねえな。でっかい人型キノコも出る始末だぞ。キノコも毒をばらまきそうで怖いな。分散して叩こう。サソリは硬そうだから一応闇魔法も使っておくね。撃破した。あれ？毒消し。しまった。切らしていました。そういえば荷物そのままで来ちゃったね。私の毒消しをどうぞ使ってください。焦りは禁物だったかな。ま、必要なさそうなものは捨ててもいいだろう。有用に使えるものは今使っておきましょう。魔物が現れた。分散してるな。魔法も併用してバラバラに叩きましょう。3つに分かれた敵グループをそれぞれの距離で攻撃。きっちりこれを撃破した。しーちゃんの魔法も頼もしくなってきたね。もともと村でも巫女として祀られるような魔法適性だったもんな。
頑張る。さっきの続きは、この小部屋で最後かな。入り組んではいないけど、通路そのものが長いな。慎重にマッピングしていこう。これ、地図が南北の端で座標がつながるみたいだね。自分で方眼紙に書いてたら迷うやつよね。魔術的なものなのでしょうね。誕生は不思議がいっぱい。長い通路が続いているな。交差点でモンスターと出くわさないかだけは心配ですけど。明かりさえありゃ遠くまで見えるってのはダンジョンとしては珍しいかもな。洞窟や森だとなかなかこうはいかないものね。洞窟集団らしき男たちがいる。どうやら足を骨折した仲間を介抱しているようだ。彼らは君たちに気づくと声をかけてきた。よう、あんたたち、冒険者なんだろ。俺らはもう撤退するから一つ教えといてやるよ。この墓所は経年劣化がひどいみたいで、ところどころに穴が開いたりひびが入ったりしてる。特に個室の墓は床が崩れることが多いから気をつけな。落ちると痛い目を見るぜ。そういやこの間ちっこい妖精が金属っぽい何かを持って天井の方に飛んでいったけど、ああやって宙に浮けるなら気にせず宝探しができるんだろうな。へっ、羨ましいもんだよ。個室は罠か。とりあえず今回の探索は部屋以外の通路を埋める程度にしておきましょうか。落とし穴は案外痛いものね。遺跡嵐の男がランタンを持って壁を調べている。このでっかい建物は、きっと古代の王家の墓だぜ。お宝がたっぷり眠ってるに違えねえ。だが、入り口が見つからねえ。一体どっから入んだ？確かに、ここは広くてほぼ左右対称。そして小部屋がたくさんある。なるほど、建造物らしい構造だよね。地図も見やすくて助かりますよ。大まかに埋めてみて、後から隠し扉も探しやすいようにしておきましょう。魔物が現れた。これだけ歩けばまあ出くわすよね。ネクロマンサーだな。お供も少ないしバラバラに戦おうぜ。幽霊やゾンビはともかく、ネクロマンサー本人には霊気で効かないのかな。私は燃やしそうなのをやっつけるね。骨の杖を握る男は火あぎりを唱えた。パーティー全体に中ダメージ。痛い仕返しきた。やっぱ魔法は怖いな。パワーレ残り1体なら。よしよし。って、あれ？ここは、入り口？縦方向はだいたい埋まった感じかな。残りもいけるかしら。経験値も溜まってきてるし、横方向もサクッと終わらせたいとこだな。魔物が現れた。足切らう。戦士と剣士のクリティカルが冴え渡る。人型は戦いやすいです。さて、地図によると次の通路は、東に一回りして次の交差を右に、そこからそうやって、 B ちゃんは集中すると周りが見えなくなるからね。良くも悪くもだな。何？仲間がフォローしてやったらいいのさ。
よし。これで地図も大まかに埋まったかな。小部屋以外がくっきりしていいんじゃねえか？これなら報酬も楽しみってもんだ。気づいたらかなり消耗していたね。戻る前に回復しておこうか。ジェジャもレベル上がりそうよね。帰り際にもう少しだけ戦っていきましょうか。ダークキャスターギルドの者たちだ。それは骨の杖。異端者たちを倒してくれたのか。手間をかけたな。これを受け取ってくれ。暗黒魔法の力を秘めた呪符だ。報酬を受け取った。新しい魔法嬉しい嬉しい。それでは地上へ戻りがてら地下2階の現実によって神社の経験値を稼ぎましょう。魔物が現れた。階層が変わると安心とまではいかないけど、敵からのプレッシャーはやっぱだいぶ違うな。魔力にも余裕があるから魔法も使っちゃいましょう。改めて来ると地下街の安心感すごい。安全なところで鑑定しておいてと。あらー残りは私がやっとくよ。まとめて売ってくるから不要そうなもんは私が預かるよ。まずは休憩と回復だね。サルリア以外の全員がレベルアップした。シンシアとエラルドが新しい呪文を取得した。それじゃついでに商店で不要品を換金してと。完全に未知のエリアだったけど、案外なんとかなるものね。経験値も桁違いだったよね。魔法も体力も身についてきたよ。強い味方がいたからこそですが、今回はとても良い経験になりました。自分も選手職としてもっとタフに励みたいと思います。私も今回でかなり動けるようになりました。次も楽しみに。いえ、私から見ても皆さんはしっかり動きの連携が取れた良いパーティーだと思います。この働きにはうちの姫も納得でしょう。そういえば進捗ってどうなんだ？やらせてもらったからには報酬も期待してるんだな。ええ、早速これから急ぎ足で報告に戻ります。ご期待に添えるようしっかり伝えてきますね。本日の酒代は我々の懐からご馳走します。どうか激戦の疲れを癒し、英気を養ってください。よっしゃー、イエーイ。
誰一人倒れなかった。はい。彼らは初々しいながらに良いチームです。死傷者が出てもおかしくないと思ったが、マップも随分と綺麗だ。実に気に入ったよ。これは報酬にも色をつけてあげないといけないね。直接お渡しになるのですか？ああ、特別な報酬を送らなくてはね。